はい、秋田島着きましたんでチェックインします。はい、看板案内板、これか、これですね、これを撮影しましょうと、はい、いうことで位置じゃないですか。あ、位置か、うん、位置情報、写真ので、撮影成功しました。で、次行きます。はい、まあ、これは国木田どっぽの何これ、私費目指しましょう、はい、道に行き先案内表示があるから参考にしてね。あれですね、あ、国木田どっぽ碑243メートル。お、結局ね、もう一回ここにも最終的には戻ってくるんで、ミッション終わったら、はい、よし、行きますか。じゃあちょっと一旦行きます、ね、はい、大丈夫ですか。行ってらっしゃい。どっぽしてきます、どっぽ押してきます。バイバーイ。有名人は分かれます。分かれるんだね。よし、じゃあドッポを目指します、うん、じゃあ俺有名人行くわ。えドッポ行きますか。ドッポ行きましょうよ。こっちの道っすね。のどかです。もうここから近い、近いか、うん、でもドッポ、ドッポで言ってますけど、ドッポは一体何をした、何を、なんでここにゆかりがあるんですかね。っていうのを多分ここら辺に山さんがテロップ入れてくれると思うんですけど文学史詳しい人だったらなんかね、どっぽのこと、どっぽ先生の、そうそうそう、先生のことをどっぽどっぽなんて言うなっていう、怒られちゃうんでしょうけどすいません、あの、まあ、うちのチャンネルではまずそんな人もまずいないから、その文学に長けてるとか私国木田どっぽの名前は国木田どっぽどっぽどっぽっていう歌で知ってるんで。そんなのラーメンズのコントあるんですこっちがどっぽ日ですと。どっぽ日です。これあれじゃないですか、もしかしてこの雰囲気は川を渡ると、あの美少年、おかっぱの美少年とかが出てきて、でこうここに行っちゃいけないみたいな、で、そんなんなったっけ、名前を取られるみたいな。もう見たけど忘れちゃった。お前の名前はまだよ、ま、みたいな、ま、俺師匠だから。でかくないですかこれあ、なんか書いてある、書いてある、どっぽでかい。懐かしき我がふるさとは伊豆こそや、かしこに我は三輪の子なり。これちょっと光の反射で見えるかな、その画面的にはわかんないけど、俺の画面では見えてないんだけど彫ってあるんですよ、文字が、はい、すごいですね。雲の差ってるけどねまあすごいはすごいけどさ、でそもそもさ、まあ、まあ日だからこういうのだと思うんだけど、はい、これなんで岩に彫ろうと思ったの、その残したいってこと、その残したいってことです。ああ、でちなみに、あの、なんでどっぽ先生はここにゆかりがあるんですかっていうのも書いてあります、そこに。おあのこれね、生まれがこちらだそうで。ああそうなんだ、はい、神龍丸が調子沖で難破しましたとか、はい、へー、難破した船に乗ってた先八パパと、あのここら辺のあの善太郎じいちゃんの、いやじいちゃんじゃないですね、ジェンタル兄ちゃんの妹、そうだね、巻かなきゃいけないんで、うろわー、ちょっと待ってね、あ、ここまた夢二だって、次夢二、夢二はもう通って、うん、大丈夫、大丈夫です、通ってきたからね、ある程度は夢二、夢二、どっぽよりは夢二の方がちょっと知ってます、作品が。そうなん、俺夢二初めて聞いたよ。うっそ、そもそも名前を初めて聞いた。何でした、夢二、夢二は何回か作品を見たことがありますが、ただじゃあ何って言われるとあげられないので、それぐらいなんですよ。文学とかも、どっぽはどっぽ、何の人みたいな、どっぽの作品を今初めて知ったぐらいなので、夢二、夢二、夢二はさっきの別れたとこ、俺が行こうみたいな、そうですね、と言ったとこだから、そうですね、結構なんていうの、興味ないものはもうとことん興味ないから、文明、文明とは文化の積み重ねであるマキナ。だけどこれだね、はいはい、待てど暮らせどこの人を酔い待ち草のやるせなさ、今宵は月もえなそうな夢人。ああ
なんかいい詩ですね、夢人。もう俺のあれにぴったりだよ、今の俺の心情に。待てど暮らせど、本当かっこ今度人かっこ彼女かっこ閉じみたいな、将来の相手みたいな、なんか自画像的なあれもあるし。そうなんです、そうそうそう、こんな感じですね。竹下夢二はどっちかというと絵の方を見たことがあります。あ、そうなの。はい、多分あの山さんがこれだよって入れてくれると思うんですけど、童話とかなんか作ってるらしいよ。童話、童話、うん、これなんて言うんだろう、酔い待ち草かな。酔い待ち草、うん、酔い待ち草はこの詩ですよ。でね、またね、もう一人いて、はい、次は小川雨仙の句が書いてある日を目指そうみたいな。全く今まで小川さん出てこない、出てこないの。案内表示があるから参考にしてねって、全く同じ表示なんだけど、ないですけど、小川さんももうどんどん知らない人になってくんだけど、全く聞いたことがないです、うん、小川雨仙。いや、めっちゃ海、めっちゃ海、あと 100m。この道路沿いをこう右手に、あーなんかすげえ、あそこだよ、絶対違う、待って崖、あそこだよ、崖だよ、あそこに掘ったんだよ、だから残したいじゃんやっぱり。あこれ夢寺か、夢寺。あじゃあここで渡っちゃいます。多分ここも行けって言われ、尾崎なんとかも行かされそうじゃん、行かされそうですね、渡る。あーでも海すげえわ、すごい海、あ、サンダルで行きたいですな、これは。まあ海あんまり、はぁはぁはぁ、多分あの崖を登って、てかさ、あそこにだって看板あるじゃん、見える。あれこれこれ、ちょっと待って、アップするね。これこれこれ、この看板なんかこれね、なんかそうじゃん。え、ちょっと待って待って、ガチで静かな海だな。え、ちょっと待って、あー海綺麗だな。この距離だったら多分ね、チェックインすると多分チェックインしたことになる。ほらチェックインはした、この位置でチェックインができる位置、できる位置。ちょっと待って、どうする、ちょっと見ましょうよ、小川先生。じゃあ俺ここから待ってるよ。そう、ちょっとでも音声拾えないから行くか。はい、はい、これですね。少子なら少子大会を飛びずること初日の出。いや、素晴らしい詩だ。あ、素晴らしい。じゃあ次行こう。刺激地。あれ、鳥がいますよ、メカピックス。上でしょ、うん、あれじゃないですか、これでしょ。行くですよ、行くかお参りですよ。あ、海綺麗だな。いや、あれ登りたくね、階段らしきのも、階段も見えるよね。見えますね。いや厳しいな。石井丸干物美味しそうだな。足利寿司の看板よく出てるけどさ、有名なのかね。謎ですね。足利寿司、足利握ってくれるんですよ、うん、超うまいよ、食ってないけど、塩でそう出されます。 1.3km ってそんな距離なくね。でもあの登るのも合わせ、でも登るって言ってもどうだろうね。まあ行ってみましょう。これあそこの鳥居のところの額が伊勢大神。ちょっと見てきましょうかっていう距離じゃないんだけどね。ちょっと登りますよ、三上。地図的にはね、なんかもうちょっと奥なんだよね。だからこの登っていくのか道沿いに行くのかっていうのが分かんないんだけど。まあでも大体ね、これある程度まで行くとチェックインしてくれるから。ここ？すごい。じゃあチェックインするよ。武藤刑事さんによる奉納。いや、やっぱ違うよ。嘘。だってここ書いてあるもん、伊勢神宮って。いや、もっとでかいよやっぱり。一の鳥って書いてあるもん。あと575m だよ。へえ。これ何のためにここ登ったの？武藤刑事さんが。何武藤刑事って？知らん。こっからの眺めを撮るために。そうです、海綺麗だねっていうのを撮るためにです。いや、ちょっと巻いていくって言ったけど、これちょっと時間ロスしちゃったよ。じゃあ降りていきましょう。降りていきましょう。はい、やっぱりさっきの山だった、大丈夫だった、大丈夫だった、ね、うん、
で写真撮りました。あ、もう戻ってって言ってるんで戻りますか。じゃあ、じゃあ間に合いますね、きっと、うん、じゃあ戻ります。綺麗だな。あれなんかさ、そこあそこなんですかね、海面、海水浴場みたいなことですかね。なんかすげー来た、ちょっとちょっとあれですけど。じゃあマキナちゃんのサービスタイムをお楽しみください。ここからは有料お昼は駅近くの足利寿司で、はい、足利を食べたいと思います。はい、一応電車が来るまでだと30分ちょっとなんでコミットできるのか、うん、お楽しみに行きましょう。おー、あーすげー、すごい、すごいね、うん、すぐ行けますか。一番美味しい瞬間で、うわーい、よいしょ、来ましたね。あ、来ましたね。あ、ありがとうございます。わー、すごい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、どうもお待ちどおさま。醤油もね、ひげたと山さと両方あるので、よかったらどうぞ使ってみてください。はい、どうぞ。いただきます。調子の人って 50% 以上が UFO 見たことあるって本当ですか。あ、自分も見たことありますみんなでグルで街でグルになってそういう風に言おうとかじゃなくて、あ、だって前この地球の丸く見える丘展望館の夜、はあ、なんか有名な人が来て、はあ、テレビでやった時なんか光ったとか光らないとかやってるもんですか。そこで見たんですか。いやいや、自分は配達の途中。配達の途中夜夜夜です。わ、ね、飛んでたんすか。飛んでました。足利寿司さんをバックに、はい、超美味しかったですね。超美味しかったです。超美味しかったですね。ここ通過して、はい、西は何もなかったんですよ。多分ここ本当に何もないんだね。多分ミッションがないってことは。うん、で、足利島終わって、あと1、2、3、最長でも3なんで、3が出ればまあクリアにはなります。まあいいペースではあるかな。これ君が浜引きたい、まあまあまあ、私、はい、これはこれ、おお、来た、終わった。1ですね。君が 浜、やった。私のちょっと気になってた駅、君が浜は、うん、そのミッションのゴールがこっちなんで、君が浜が終わったら自動的にここへ行くっていう感じですね、はい、感じですね、はい、じゃあまたちょっと電車があと10分後くらいなんで、山さんまた君ヶ浜で、はい、お待ちしてます。あ、山さんね、一緒に回りましょう、ね、ローズウェルね、ね、ローズウェルね、わからんわからんローズウェル楽しみ。ではでは、また後ほど。じゃあまた行きます。はいはい。